私のさやい野母とも父。他の女は私をこの世界に連れて行け。私の二重、ミヤウヨ、ミオホの役割を渡しました。そして私が成長すると、彼女は私を飛ばして世界を探検させてくれました。母親の愛は言えんで、よそんで無条件です。どうもありがとうございました。あなたは心から私を愛してくれました。私の中の愛は愛はして変わりましませんでした。実際私がそれを求め必要とした時にそれが倍増しました。この合間、なく変化する社会では、あなたの愛は唯一の理想の中です。ラドヤド、ケポクリングが、神はどこにでも得ることができんな。母の呼び、彼は母親、おちょこたといたように、そしてそれはあなたのお母さんです。彼女は、そしみちから私のために、そこにいました。彼女の愛は、私が直面した、おこの問題、のこやじゃした。私はいつもあなたに、私が感じる愛が私がどり、ゆるから感謝してけろか。あなたがする思いたやりのあることについて、人気をするわかりはありません。でも、お母さん、あなたは愛さあることについて研究するわけではありません。でもお母さんはあなたが愛されていると言いたかったのです。言葉では言い表しないほどです。あなたが私に誇れたものはすべて手順であり、決して返済することはできません。そして私の父にとって私の子は私があなたから学んだことから作られています。私がどこまで人生を歩んでもあなたはいつも男であり私は尊敬します。あなたは歓喜でもないかもかれませんが私のそうですが私にとってあなたは誰もが求めろことができる最高で素晴らしいお父さんです。師匠カブのそこから中まさきまでまであなたを走っています。この世界で最も驚くべきことはあなたがその笑顔の背後を洗うよりも揺れることを知ってあなたの両親が踊り思って幸せになっているのを見ることです。私はあなたを愛しています。私はあなたを愛しています。私は家にあなたを愛しています。そして私の最後の息が続くまで私の愛と感謝は止めないと思います。私はあなたを愛しています。愛しています。Goodbye, Tony. FYO. Let's kick it, girl. You my kitty.